漆黒の夜空に輝く七色の星空。そんな儚き美しさを日本の伝統工芸で表現したキーボードがあります。勝手にフィルココレクション。フィルコでは通常のラインナップにはない特別な色や柄のアッパーフレームを装着したカスタムモデルを購入することができます。それがフィルコキーボード工房モデルです。中でもフィルコが特に力を入れているのが日本の伝統工芸である漆塗りのデザインを取り入れたオリジナルフレームのラインナップです。今回はそんなフィルコキーボード工房モデルの中から漆、星空、螺鈿モデルをご紹介します。通常の商品とはちょっと異なる見た目の外箱を開けるとフィルコキーボード工房の商品に関する注意書きが書かれたカードとクリーニングクロスやトリセツが入っています。トリセツを裏返すと注文番号や注文日、購入者の名前など個人情報が印刷されたラベルが貼り付けられていて自分専用のオーダー品であることを実感させられます。自分専用？プレミアムだ。最高だ。うるさい。また購入特典として銀の漆塗りキーキャップと映像には映っていませんが背面に貼り付けて使う静音シートフィルコパーフェクトグリップシートがついてきます。それでは外観を見ていきましょう。キーボード本体を厳重に包んでいる不織布の専用袋を開き漆塗りの本体がお目見えします。全体はこのように光沢のある黒色の漆塗りがベースとなりますがこの黒がプラスチックでも金属でもないなんとも深い黒色をしていて吸い込まれるような質感を醸し出しています。さらに貝の粉、螺鈿が光の当たり方によって七色に輝くことで華やかでありながらも決して下品ではない高級感のある輝きを放っています。漆を何層にも塗り重ねてあるためかアッパーフレームの角の部分は心なしか丸みを感じ温かみのある柔らかな手触りです。右上のフィルコのロゴは金箔を切り抜いたものがこれも職人による手作業で貼り付けられていて黒と金色のコントラストが和の風合いを色濃く演出します。ウプ主がチョイスしたモデルは漆、星空、螺鈿モデルのアッパーフレームにキースイッチはチェリー MX の茶軸キーキャップが全面印字でキートップには何も印字がないものになっています。これは通常モデルのマジェスタッチ3ブラックという機種に相当します。マジェスタッチ3ブラックはダイヤテックオンラインの直販価格では 18,700 円で販売されています。そのままの仕様でアッパーフレームが漆、星空、螺鈿モデルになりこれだけおまけが充実しながらも 26,700 円で購入することができました。確かに高いには高いのですがここでこのモデルに関する公式の解説を見てみましょう。黒漆を塗布した後に細かく砕いた青貝の粉をまいて仕上げた伝統的な技法です。10層を超える研磨と塗布を繰り返すことで青貝を定着させながら仕上げていきます。漆黒の中にきらめく青貝の幾重にも重なる美しい色彩はまさに珠玉の一品です。リストレストとセットにすることでより一体感のある模様を楽しめます。一つ一つ手作業で模様付けをしておりますので同じ柄はありません。したがってお届けする商品は写真と異なる場合があります。いかがでしょうか。漆を塗って貝の粉をまいて研磨してまた漆を塗って貝の粉をまいて研磨してと10層以上これを繰り返して作る。それを職人が手作業で行うのですからとてつもない労力つまりコストがかかると思うのです。それが
標準モデルプラス8000円ほどで売られているということに驚きを隠せないウプ主です。そんなことを考えていたら、2024年8月、フィルコ公式 X のアカウントにて、材料費高騰のため生産継続を断念するとのお知らせが発表されてしまいました。つまり、現在流通しているもの限りで、漆、星空、螺鈿モデルの新品は購入できなくなるようです。応援したいウプ主の心は複雑です。漆、星空、螺鈿モデルには、キーボードと組み合わせて使える、同じ柄のリストレストが存在します。キーボードと同じ柄のリストレストを合わせることで、漆、星空、螺鈿の世界観が大きく広がります。リストレストもしっかりと手間をかけて作られているようで、質感、キーボード本体と合わせた際の統一感は素晴らしいの一言です。それでは、お約束のキーの打鍵音を聞いてみましょう。基本的には、マジェスタッチ3ブラックの茶軸モデルと同等の音になっているはずです。続いて、文章入力の打鍵音もお楽しみください。今回のまとめです。フィルコキーボード工房モデル、漆、星空、螺鈿モデルは、黒漆に青貝の粉、螺鈿を定着させながら仕上げる伝統技法で、吸い込まれるような黒色の中から、七色に輝く螺鈿のインパクトが強烈な商品です。アッパーフレームは職人による手作業で製造されており、コストが高そうだなと思っていたところ、原材料費高騰による生産終了となってしまいました。今後、このモデルを入手したい場合には、中古市場に期待するしかありませんが、もし興味を持っていただけたのであれば、所有していて損はしない商品だと思います。
続いて今回の勝手に5段階評価です。入手性については生産終了により困難となり、レア度としてはポイントが上がりました。希少性はセミオーダー品のためそもそもの生産数が少ない商品です。独創性については中身はあくまで通常のマジェスタッチシリーズとなりますので星3つとしました。デザイン性は他にはない完全オリジナルのフレームで質感も高いですが、どうしても好みの分かれる部分になるので星4つとしました。機能・品質についてはあくまでマジェスタッチシリーズの新機能や内部の品質に変化をもたらすものではないため星4つとしました。この動画をご覧の皆さんからもこのキーボードの評価や感想をコメント欄で教えていただけると嬉しいです。今回の勝手にフィルココレクションいかがでしたでしょうか。フィルコキーボード工房編ではすでに生産終了となってしまったものも含め標準品ではないオリジナルフレームのキーボードを紹介していきたいと思います。店頭などで現物を確認して買うことが難しいモデルでもありながら価格も少し高く興味はあるけれどなかなか手が出しにくいと感じている方もいらっしゃると思います。そんな方々にこのチャンネルの動画を通じてフィルコ公式ホームページなどでは確認しきれない魅力や質感などをお伝えし、フィルコキーボード工房モデルをより身近に感じていただければ嬉しいです。このチャンネルでは今後もウプ主が所有するフィルコ製品のコレクションの中から様々な製品を勝手に紹介していきますので、ぜひぜひ高評価やコメント、チャンネル登録をお願いいたします。それではまた次回の動画でお目にかかりましょう。バイバイ。あ、最後に訂正です。前回の動画でウプ主が所有するフィルコのコレクションは60台以上とお伝えしましたが、余裕で100台以上ありました。そんなに持ってるの？